Hi everyone! 皆さんこんにちは、ノラスです。今日はサムネイルにもある通り、靴ずれを何というか、そしてそれに関連する豆を潰す、水泡、口内炎、ニキビ、ニキビ跡など用語を紹介していきます。早速ですが、靴ずれを何というか、靴ずれは英語で A blister と言います。この blister っていうのは水ぶくれ、まあ水泡ですね、豆、あとは中に水が入っている発疹などを指します。なので手に豆ができても足に豆ができても全部 blisters となります。靴ずれだからシューブリスターと使いたくなるかもしれませんが、使い方としては My shoe gave me a blister とか I got a blister on my foot のように、靴のせいで豆ができたとか足に豆ができたと表現します。余談ですが、プラスチックで一個一個錠剤が入っているようなパッケージ、これ blister pack、 blister packing と言います。では豆ができると潰して中の液体を出したくなりますね。この豆を潰すという行為は英語で何というでしょう。正解は pop、 pop a blister です。プチッと潰す、まあ、水を覆う膜が弾ける感じですね。私は一度やけどでひどい水ぶくれができた時、お医者さんに言われたのが、I know these fluid filled sores are so tempting to pop, but try not to touch it. まあ水泡の溜まった液体を潰したくなる気持ちはよくわかりますが、できるだけ触らないようにしてくださいという感じのことを言われました。ちなみに豆以外にもニキビを潰すことも pop a pimple と言います。手や足、体以外にも口の中に小さな水泡ができる口内炎、この口内炎は blister ではなく canker sore と言います。 a cold sore と間違えやすいのですが、口の中にできる口内炎は canker sore で、 cold sore は唇の上にできる水泡、まあ、口唇ヘルペスとかを指します。 canker sore occurs only in the soft tissues of the mouth, on your gums とか inside your cheeks で、cold sore forms on and around your lips というのを覚えておいてください。最後にもう一つ、先ほどニキビを潰すことを pop a pimple と言いましたが、ニキビは潰すとニキビ跡が残ったりします。ニキビ跡は blemishes と言います。あと acne marks、 acne scars とも言えます。この2つの違いとしては、blemishes の状態だとまだ肌が炎症している感じですが、これが治ってニキビ跡が残ってしまった状態は acne scars となります。 acne blemishes の炎症によって acne scars になると覚えてください。それでは本日のおさらいです。靴ずれは a blister、 豆を潰すは pop a blister、 口内炎は canker sore、口唇ヘルペスは a cold sore、 ニキビ跡は blemishes、 acne scars となります。ノラスのサイトでは医療英会話の教材を掲載しています。ぜひ動画説明欄の URL をチェックしてみてください。